はい、おはようございます。ラスカルでございます。本日はですね、今おそらく日本一予約が取りにくい有名人気店のね、お寿司屋さんに突撃しようかなと思っております。本日ね、お伺いするお店が有楽町牡蠣だという、まあツイッターとか見てる方だったらね、知ってる方も多いんじゃないかと思うんですけれども、なんとですね、1万円でお寿司から飲み物から、まあ、食べ放題飲み放題という、かつもちろんね、ネタなんかも超高級寿司店に負けないぐらい美味しいものがいただけるということで、本日はですね、こちら信濃町駅に来ております。実はこちらの柿田さんね、1月の23日にこちらの信濃町駅の方で新店舗がオープンするということで、まだオープン前ではあるんですけれども、事前にお誘いいただきまして、本日はですね、そちら柿田さんで提供されているお寿司のコースを食べていこうと思います。でね、今日の撮影なんだけど、別にコラボってわけじゃない、コラボってわけじゃないんだけれども、おそらくね、YouTube 見てる方であれば、ほぼほぼ皆さんが知ってるようなレブテンフォックスのフォイさんとか、あとはね、よさこいバーキッシュのワキオさんとかも今日はいらっしゃるので、みんなでね、美味しいお寿司食べていこうと思います。で、オープン前ですので、お店はこちらでございます。じゃあね、柿田さんは、地下1階となっております。本当に駅から徒歩1分ぐらいなので、ぜひ皆様も予約取って、この美味しいお寿司食べてください。それでは行きましょう。ということで、ただいまですね、柿田さんの店内に入っておりまして、先ほどオープニングでご説明させていただきました、まあ、ゲストといいますか、もうあちらでお願いします。お願いします。何のつながりかあるか説明できないぐらい、はい、互換性のない感じなんですけどということで、まあ、今日はですね、この5人で柿田さんのコースをいただきつつ、最後になんかドッキリというか、びっくりというか、とんでもない動画が出るということなんで、通常柿田さんの方でご提供されているコースとともにですね、最後特別にご提供いただく海鮮丼を食べて、本日は締めていこうと思いますので。でもう料理が来てますね。来てます。通常ですね、先出しのものがあったりとかして、後にお寿司が出る形になるんですけど、はいやはいやまず本日1品目いただくのはこちらでございますね。まあ、通常はこういった先出しの商品とともに合わせてね、飲み放題のお酒を飲んでいく形にはなるんですが、本日僕はもちろん運転ですので、ノンアルで行かせていただきます。いただきます。いただきます。通常のコースでもご提供されているこの小鉢の丼でございますね。うまそうめっちゃうまそう。これで一万やばいっすね。そうなんだ。本当にその3万以上とかだと、都内でコースで食べたらやっとこういうのが出てくるぐらいですよね。うん、僕は全然寿司行かないからマジうますぎてビビってちなみにフォイさん、さっき何食ったんでしたっけ。ここです。ここです。ありがとうございます。うお、一貫目とろったく到着いたしました。うまそう。予約が取れない寿司屋に来て、うまっ、あ、うまっ、うまっ、うまいな、うまいな、マジで。ちょっとこちらもこの海苔に、はい、じゃあ2貫目、マダイでございます。うまそう。タイもいただいちゃいましょう。あ、テープじゃん。全然向きの違いがある。あります。いただき、はい、ハンバーグ、ハンバーグ、はい、日本酒いいっすね。いただきます。ここまで持ってこう。うわー、最高だ。すいません、ね、いただきます。いや、ほんとそうっすよ。ほんとっすよ。すいません。ですね、これ納豆巻きなんですが、マグロ納豆巻きなんですけど、すごい。うわ、僕がその考案した納豆のレシピでやって、はい、これ食ったらビビります。そんなに。いただきます。入ってるか分かんないでしょ。なんだこれ、納豆でしょ。これ食う、ごめん、あ、うまっ。はい、これ中身は何なんですか。これご飯ですよ。お、実際はご飯ですよ、いいやつ使ってますけど、はい、納豆の味付けを海苔のつくだ煮でやってますよ。え、それ行っちゃっていいんですか。いいです。シャリのレシピとかも全部 SNS で公開してます。うわ、またうまそうな。うまそう、うまそう。ちょっといただきます。うま、
次サーモン握ってます。握る。サーモン嫌いな方います。大好きです。いるわけがない。サーモンうまそう。続いてこちらサーモンですね。うま。鼻に抜けるちょっとサーモンらしい臭みがないですね。やっぱラスカル食レポうまいで、確かに上手すぎます。いや、やっぱ一人だけ喋りが前を続けるまたこのね、皮目もきっと香ばしくなってて、うまそう。これが、そうですね、何日熟成させたの、香りもそうですけど、そのやっぱ熟成の度合いでねっとり感が生まれてて、すごいな、うまい食レポ本当にうまい続いてですね、ネギトロ到着しました。贅沢にちょっと2貫いかせていただきます。DM ではしないですね。あ、そうなんですね。だからこれがついてるラビアイドルとかでも、僕はネギトロやばくですか。いや、ネギトロめちゃくちゃうまいですね。めっちゃうまいですよ。だからもうとにかく油の嫌な臭みがゼロですよね。え、誰が、これがカツセンマグロの湯引き漬けです。湯引き漬け相当うまいです。自信あります。ちょっとこれ湯引きのマグロですね。漬けマグロ。うまー。うん。うん。これはうまい。これはかき醤油つけてるんですよ。あ、だから普通の醤油よりももう花椒入ってるじゃないですか。はい、だからうまいっす。いい寿司屋じゃできないっす。こんなカウンターの寿司屋で花椒入ってるんでうまいっすはもう聞いたことないですね。まだ来て30分ぐらいですけど、まあ、寿司ももちろん美味しいです、はい、美味しいですけど、柿田さんに会いにもう一回行きたいですね。間違いない。本当にそう思う、うん、やっぱ味もそういう人柄もね、うん、最高級マグロの赤身です。うわ、ありがとうございます。うわー、うまそう。いただきます。いただきます。完全に握られとうぐらいがちょうどいいっすよ。あ、でもうまい。すごいよな。なんかこれ赤身なのに中トロっぽいですね。油が乗りすぎてて赤身もしっとりしちゃってるんですよね。これは初競りのやつ。初競りのやつ。松川さんシャリー。また次のこれホタテもうまそうだわ。あ、すいません、ここホタテ大丈夫ですか。はい、今何歳くらいでいたの？わかんないっすね。わかんない。いちいち数えてはないっすよ。まあ、あとは全部出すんで。マジっすか。うん、今日はでもマグロが中トロ、このホタテ弾力というか柔らかいんですけど、張りと弾力がある感じで、うまっ。これ大丈夫だった。なんでこの柔らかさなのにちゃんとホタテの角が立ってるのかわかんないぐらい張りはあるんですよね。ゴミみたいな、ゴミみたいなバカだこいつ。寿司をグミって言えばって。白エビです。あー、白エビ。ちょっとこれ見て、続いてこれ白エビ。うわー、贅沢。これシアだと大体データです。ちっちゃいやつですか。そうです、あのちっちゃくて白い、白いじゃないですか、身が。いや、めちゃくちゃ美味しいですよね。いやー、初競りの一番入れたい。これが、この総一の01さ、これが一番。本当だ。やばそう。これが、初物の一番。普段は、こんな高い海じゃなくて、美味しいんだけど、もっとリーズナブルな海をちゃんと仕入れて、おかわりできるようにしてるんですけど、今日これ一年生き物なので、一貫ずつお出しします。やば。いや、正月の撮影って、なんかいろいろといいっすね。いいっすね。いいっすね。これがサワラでございますね。炙ってあるし、ちょっと燻製っぽくなってるらしいんで。いただきましょう。一貫ずつで、それとこっちで一個ずつ。あ、これはですね、贅沢やん。神か。神ですね、これは間違いなく。マジで。やっぱり熟成してる身を燻製させてるんで、酸味は全く乗らないですね、身に。美味しいですね。うまい。これはうまいよ。なんか柔らせえわ。これ中トロです。中トロで大トロぐらいの脂が乗ってるので。いや、そうですよね。結構やばい。こんな感じですよ。もうここだけ中トロで、あとこっちはね、ほぼ大トロみたいなもんです。出しますよ、絶対。だから、いや、切りつけてあるネタでよければ全然出します。だからこのシャリが、なんかほぼプラスで炊いてるみたいですけど、このマグロの大トロとかになったら全部釜ぐらい脂乗ってるんですね。大トロどうなってるの？入れてあるし。いつものウニです。ありがとうございます。これが通常コースで提供されているウニみたいでございますね。うわ、うまい。うわ、
ば帰って寝よう。な、そうしよう。本日のですね、コースの最後の品の高級ウニを仕込んでいただいてます。あ、いただきます。うわぁ、ちょっとマジでやばい。いただきます。どうぞ。いただきます。どうぞ。こんなこうとろけるというか、違いますよね、やっぱね。さっきのウニは本当にウニの食感だったんですけど、今回のは本当それこそ白レバーのたたきとかそれぐらい溶ける。もう本当にということで、もうねコースは終わりましたが、鍵田さんは、通常ですね当日のネタとかシャリが余ってれば最後まで食べ放題ということで、この後僕だけおかわり、ちょっと一人でおかわりしたいと思います。はい、おかわりしても全くクオリティもちろんですけど下がんないですよね。よくまずちょっと一緒にちょっと頑張るってあんまり痛くないですけど、よく爪だけっすよ。締めに甘エビの出汁を効いた味噌汁みたいです。確かに確かに。しかも大人が下になすりつける。やろな、下にずっとなすりつける。ということでですね、僕の動画の方では一応ここでコース終わりますが、皆さんの方のチャンネルでは、この後1キロぐらいの海鮮とか出てくる。ぜひですね、そちらの一応大食い対決、なかなかね、和気王さんやホイさんの大食い的な、まあしないとは思うんだけど、しないとは思うけど、そんな風景がね、見れることは他のチャンネルでないので、ぜひ見てください。めきめき食べようと思って。はい、ということで本日もご視聴ありがとうございました。この動画が良かったらチャンネル登録、コメント、高評価、あと皆さんのチャンネルもお願いします。それでは次の動画でお会いしましょう。じゃあね。はい、ということで本日もご視聴ありがとうございました。おかげさまでですね、まあ、薬も飲みまして、だいぶ、前回の動画の時よりはね、花粉症が楽になりましたので、本日はですね、米編コーナーをやっていきたいと思います。で、前回がですね、ニュータンタンメンさんの動画を公開させていただきまして、そちらのね、コメントから引用させていただきたいと思います。で、各地のね、ソウルフードを募集させていただいたので、そちらのコメントをメインに、ご紹介させていただこうと思います。まずは一つ目のコメントから。神戸にあるモッコスというラーメン屋さんをご紹介いただきまして、ちょっとね、ホームページ見たんですけど、これちょっと見て。ちょっと濃いめっぽいね、この醤油スープに溢れんばかりのチャーシュー。これ絶対うまいじゃない。なんかね、調べてみると、こちらのお店は、まあ、大阪、関西の方でですね、FC なんかもやってまして、多店舗展開してるらしいんですけれども、これは気になるね。確かにこのソウルフード感はあるんで、ちょっとですね、神戸の方に行った際には、こちらのモッコスさん、チェックさせていただきたいと思います。そしたら続いて、二つ目のコメント紹介。名古屋に行ったらこの2店舗は外せないですね。もうほんとスガキ屋さんも花火さんもこっちの方でもね、もちろん見ますし、やっぱり聞く。とにかく聞く。名古屋行ったら何食べたらいいですかって話を聞くと、やっぱり現地の方からもね、おすすめされるぐらい、本当に地元に愛されるソウルフードとなっておりますので、僕だけではなくてですね、ぜひ皆様もこれ名古屋行った際には、スガキ屋さんや花火さん食べてみてください。両店ともめちゃくちゃうまいです。そしたら本日3つ目のコメント。続いてはこちら、新潟のフォレストさんという、調べてみるとですね、洋食屋さん、まあ町の洋食屋さんなんですけれども、結構ね、デカ盛りというか、なんかね、すごい大きいメニューがあるんですよ。で、僕のね、大食い仲間であり、飲み仲間でもあるガデュさんもね、ブログ等で言っておりまして、ちょっとね、これはめちゃくちゃ気になりました。やっぱりね、最近は町の洋食屋さん、昔はね、こう懐かしいなと思って行ったりもしてたんだけれども、なかなかね、行く機会めっきり減ってしまっておりますので、町のね、洋食屋さんのあの美味しいオムライスとかをね、今度ね、新潟に行った際には食べに行ってみたいと思います。そしたら本日最後のコメント。個人的にはね、大阪に行ったらやっぱりこれかなーっていうイメージがあるんだよね。もちろん粉物とかも美味しいんだけれども、かすうどん美味しいですよね。
僕もね、大阪に出張とか行った際に飲みに行くと、やっぱり、ね、締めに炭水化物は食べないんですけれども、肉水とかそういったもので締めることもありまして、やっぱりね、大阪美味しい、もう本当に美味しい。ちょっとね、今度やっぱりこう地元のソウルフードということで、大阪、関西の方に行った際にはですね、このカスうどん取ってみたいと思います。ということで、本日の米編コーナーはこんな感じで、ちょっとね、今日に関してはいつもよりもこの録音リテイクがねなくて、本当に饒舌に喋れてる感じなんだけれども、やっぱり聞き直してみると鼻声、ここだけが本当に嫌だ。ちょっとね、ここ1ヶ月ぐらいは動画内とかでも普通にやっぱちょっと鼻声が多くなってくると思うんですよ。なので若干ね、いつもももちろん聞き取りにくいんだけど、さらにね、僕の声が結構こもるんでね、より聞き取りにくくなるかもしれませんが、僕自身もですね、ちょっと頑張って喋っていきますので、ここ1ヶ月2ヶ月ぐらいですね、僕の花粉が続く間は、お付き合いいただければと思います。それでは本日の動画はこの辺りで、次の動画でまたお会いしましょう。じゃあね。